電車は各駅停車小手指駅です。この先東長崎では準急飯能行きの電車に追い抜かれます。練馬やお急ぎのお客様は5番ホームから発車する準急飯能駅をご利用ください。お待たせいたしました。まもなく発車をいたします。西武線をご利用くださいましてありがとうございます。この電車は各駅停車小手指駅です。次は椎名町に停まります。この電車は所沢には10時55分、終点小手指には15時2分に到着をいたします。練馬では F ライナー快速急行小手指行きにお乗り継ぎになります。お客様にお願いいたします。つり革の色がオレンジ色の優先席付近では混雑時には携帯電話の電源をお切りください。それ以外の場所ではマナーボードの設置の上それはご遠慮ください。ご協力をお願いいたします。椎名町に到着をいたします。お出口は左側です。
お出口は右側です。東長崎です。通過電車を待ちます。発車まで少々お待ちください。お待たせいたしました。まもなく発車をいたします。次は江古田江戸川に停まります。お出口は左側です。
は桜台です。お出口は右側です。25分発です。ホワイト線は中央改札を出ましてお乗り換えください。お客様は向かい側1番ホームでお待ちください。お待たせいたしました。まもなく発車をいたします。2番ホームから各駅停車小手指駅足をいたします。2番ホーム小手指駅ドアの足を上げます。ドア閉まります。
お
降りの際、足元に十分ご注意ください。大屋で34号車に足をまで2分ほどお待ちください。
車は各駅停車小手差し駅です。まもなく発車いたします。ご乗車の方はお待ちください。注目速をお待ちします。45分の発車です。発車まで4分ほどお待ちください。
たします。ご乗車のままお待ちください。ご
所さんです。反応順においてきたのはお出ましの方をお待ちください。お出ましはこの写真では、上りホーム1番ホームに到着いたします。ありがとうございました。ご手差し、同じようなものです。お持ち物を忘れませんがご注意ください。